宇多田ヒカルが6月27日、7枚目のオリジナルアルバム、初恋をリリースすることが発表となった。合わせて、最新アーティスト写真も公開されている宇多田ヒカル。画像一時活動休止を経てリリースされた復帰作、ファントム、2016年発売から19ヶ月、初恋はデビュー20周年を迎える2018年、レーベル移籍後初リリースされるオリジナルアルバムとなる。アルバムには先行配信楽曲、大空で抱きしめて、サントリー天然水、CM ソング、So Evermore、TBS 系日曜劇場、ごめん愛してる、主題歌、あなた、映画、デスティニー鎌倉物語、主題歌、ソニー、ノイキャンワイヤレス、CM ソングに加え、誓い、キングダムハーツアイアイアイ、テーマソング、初恋、TBS 系歌謡ドラマ、花の千晴霊花壇ネクストシーズンから、イメージソング、プレイラブソング、サントリー南アルプススパークリング、CM ソングなど、話題曲を含む全12曲が収録される予定だ。また、同アルバム初回出荷分に、2018年末に行われるコンサートツアーのチケット先行応募抽選券が封入されることも明らかとなった。これに合わせてツアースケジュールも発表となっている。宇多田ヒカルコンサートツアー2018は11月6日から12月9日まで、横浜、福岡、名古屋、大阪、埼玉、幕張と全6都市各2公演ずつ、計12公演のア